ニュースの時間です。赤いハートが2019年8月16日あの有名な作品千と〇〇のパロディ動画を投稿。クソほどつまらない上に白の作画が絶望的に下手なことが判明しました。それではこちらの映像をご覧ください。お母さん、お父さん、ここへ来てはいけない、すぐに戻って。ちひろが豚になって、何、ぶ豚になって見るに耐えませんね。コメント欄では、千と千尋の神隠しは久しく見てないけど、ハクってこんなキャラだったっけ、ハート様は動画作りにも光るセンスがあって面白い、などハクの作画に疑問を残しつつも動画を絶賛している様子。苦し紛れな褒めが余計に投稿者の心の傷をえぐっています。ここで2週間前の動画、こんな猫は嫌だと比較してみましょう。これに対し視聴者は、毎回何見てるんだろうって思いながら最後まで見ると笑ってる自分がいる、見る前、うわー、サムネ可愛いやんけ、見た後、いつも通りで安心した。ここ数年でハーチャマの IQ 低下とともに視聴者も IQ が格段に下がっている様子。コメントセンスはあっても言ってることは恐怖そのもの。引き続きハーチャマの動向を確認していきたいと思います。以上ニュースでした。毎朝6時半から放送中、見てねー。いや、声やば。